皆様、本日も一日お疲れ様でした。神楽坂 CSU チャンネル朗読者の神楽坂凛と申します。本日も皆様に良い眠りが訪れますように心を込めて朗読させていただきます。本日の朗読作品はそっと寝とく嵐の静か、雨粒のリズムとラベンダーの夢、星を映した小さな水たまりの3作品をゆったりと朗読させていただきます。皆様におかれましては目を閉じリラックスして静かな朗読の世界に耳を傾けてください。これからも皆様にたくさんの癒しをお届けできますように、お休み前にチャンネル登録を忘れずにお願いいたします。明日も皆様にとって素敵な一日となりますように。おやすみなさいませ。そっと寝とくガラスの静か。その日は雨が静かに降っていました。しとしとと、まるで誰かが空の上からそっとささやくような、そんな音。雲は低く垂れ込めて、街全体が森と水ベールに包まれているようでした。木々の葉には細かな雨粒がたまり、時折ぽっとりと静かに落ちていきます。山と海に囲まれた小さな町の外れには、丸びた木の扉と丸い窓を持つ一軒のポーション屋があります。星降る静か、そこは誰かの心がそっとほどけるような静かな癒しの場所。店を営むのはエルフの女性リンです。水色の髪を回り束ね、草色のケープを羽織った彼女は今日も雨の音に耳を傾けながらガラス際を見かいていました。ガラス越しに見える濡れた石畳と揺れる草花を眺めながら彼女は小さく息を吐きました。今日は誰が訪れるのでしょうか。そんな独り言が雨音にそっと溶けてゆきました。するとカランと控えめな鈴の音を立てて扉が開きます。入ってきたのは淡いクリーム色のワンピースに身を包んだ小さな女の子でした。ワンピースの裾には雨粒がついており、少しだけ重たそうに揺れています。女の子は扉の内側で立ち止まり、湿った靴のままそっと目を上げました。こんにちは。いらっしゃいませ。雨の中、よく来てくれましたね。リンの声はまるで深い森に差す光のように穏やかで温かです。女の子は少しためらい立ちに前へ進み、カウンターの前に立ちました。その瞳にはなんとけれどほんの少しの希望がゆらゆらと揺れているように見えます。私、くるみって言います。くるみさん、かわいいお名前ですね。今日はどうしましたか。くるみは雨に濡れたリュックから小さな手帳を取り出しました。そのページに色とりどりの花の写真が貼られていて、丁寧な字で何かが書かれています。ページを開くくるみの指先は少し震えていました。大
大切なものを見せるときも、緊張感がそこにあります。お家の小さな庭でお花を育ててるんです。でも最近どの花も咲かなくなっちゃって。そうでしたか。今そっとくるみの手帳を覗き込みました。紫のすみれ、白いマーガリーと小さな菜の花、どれも愛情を注がれていたことが写真から伝わってきます。一つ一つの花の前の横には、今日も元気、つぼみが膨らんできたなど、小さな喜びの記録が添えられていました。雨が降っても日が差しても根が出なくなって、もうお花たち疲れちゃったのかなって。いいえ、疲れてしまったのはきっとくるみさんの心の方かもしれませんね。陰の言葉にくるみは目を丸くしました。私の心と小さな声でつぶやくように問い返します。雨はね、ただ濡らすだけのものじゃないんですよ。雨は眠っている種をそっと起こしてくれる芽吹きの魔法なんです。芽吹きの魔法。今日はそのお話を一つしましょうか。銀に案内されて、くるみは店の奥へ進みました。ここの部屋には調合を行っている調合台があります。銀の音が聞こえる室内には、今日は雨の音が柔らかく響く静かな空間。棚には草の名前が書かれた小瓶や星の模様のついたガラス容器が並び、空気にはどこか懐かしい花の香りが漂っていました。くるみはそっと息を吸い込みます。少しだけ胸の奥が緩やかにほどけていくような不思議な感覚がそこにはありました。くるみさん、お花が咲かなくなった時、どんな気持ちでしたか。銀がそう尋ねると、くるみは小さくうなずきながら言いました。悲しかったです。お花が元気をくれてたのに咲かなくなったの、毎朝が少し寂しくなって、言葉を紡ぐたびにくるみの声は少しずつ震えました。けれどその胸の奥から溢れる気持ちをちゃんと伝えようと目を伏せながらもしっかりとした声で語ります。銀は優しく微笑み、棚の奥から小さなガラス瓶を取り出しました。その中には透き通った水がほんの少しだけ入っていて、瓶の口には素青い布が結ばれています。これはガラスの雫。春の初めに降った一番最初の雨を集めたものです。雨を機に大特別な方法と樽ガラスで集めた時だけ雨の中に記憶が宿るのです。悲しみも祈りもそっと溶け込んで静かに澄んでゆきます。銀は机の上に柔らかな布を広げ、並べていた草と花びらの束を丁寧にほぐし始めました。今日は春の初めと春の終わりに降った雨で一つのポーション、
作りましょう。これは心の種に光を与えるためのものです。ローズマリーを一つまみ、ラベンダーを少し、それから黄色いミモザの花びらをふわりと手のひらに乗せて香りを確かめます。くるみはその一つ一つの動きを見逃さないようにじっと見つめていました。目を大きく見開いて、まるで魔法使いの秘密をこっそり覗いているような、そんな面持ちです。やがてリンはそばに置いてあった透明な小瓶をそっと手に取りました。その瓶には今日降ったばかりの春の終わりの雨が静かに収められています。これは春の終わりの雨、ガラスの雫とは違います。この雨にはまだ見えていない芽を育てる力があります。春の終わりに降る雨は見えないところで柔らかな芽を起こすのです。リンはその春の終わりの雨を調合した草と花のエキスの中にそっと注ぎました。香りがふわりと立ち上り、部屋の空気が優しく変わります。くるみは胸の奥がぬっと軽くなるのを感じました。まるで何かがゆっくりと溶けていくような、そんな気がしました。さあ、できました。これは明日のためのポーション。今夜このポーションを枕元に置いて眠る前にこう言ってください。また明日も優しくなれますようにと。リンは澄んだポーションを手のひらに収まる小瓶へ移しました。その手つきはまるで一滴一滴に祈りを込めるように丁寧です。くるみは手渡されたガラス瓶を両手で受け取りました。冷たさの奥にほんのりと温かなものを感じます。まるでどこか遠くの空の気配が手のひらにそっと宿ったようでした。ありがとう、リンさん。またお花の話を聞かせてくださいね。咲くのはきっともうすぐです。星降る静かの天窓にひと静かの雨がぽったりと落ちました。それはまるでくるみの心の中にある小さな目が目を覚ました合図のようです。その音はとても優しくて胸の奥に染み込むようでした。くるみは思わず自分の胸元に手を当ててみます。そこには確かに何かがそっと動き出した気配がありました。外に出ると雨は遅く柔らかな音を立てながら降り続けています。くるみはそっとガラス瓶を抱きしめるようにして店の軒先に佇みました。ひんやりとした瓶の感触はなぜだか暖かくて、まるで瓶の手のひらがまだそこに残っているように思えます。この雨も花のために降っているのかな。瓶はくるみの横に立ち空を見上げました。雨はね、土の奥にある小さな眠りを目覚めさせるのです。目には見えなくてもちゃんとね、怖い息をして光を探しているのですよ。じゃあ
私の鼻も着ようとしてるんだね。くるみの声は少しだけ明るくなっていました。その声の響きに銀は静かにうなずきます。まるで冬を越えたつぼみが光に向かって小さく伸びた瞬間のように、くるみの心にも変化の兆しが見え始めていました。それは自分の中に眠っていたものが目を覚ましたように。店に戻ると、銀は棚からもう一つ小さな瓶を取り出しました。中にはほのかに青く光る液体が揺れていて、まるで夜明け前の星明かりのようでした。これは目覚めの雫と呼ばれるポーションです。少しだけお庭の土に混ぜてあげてください。きっと花が目を覚まして助けになるでしょう。くるみは両手でその瓶を大事そうに受け取りました。その青い光が銀腰にくるみの方を甘く照らします。彼女の瞳の奥にも小さな輝きが映り込んでいました。そしてカウンターの上に置かれていたもう一つのガラス瓶、明日のためのポーションにもそっと目を向けます。この瓶をネットのそばに置いておいたらいいんだよね。そうですよ。眠る前に見るたびにきっとあなたの心の中の小さな庭にも何かが芽吹いていきますよ。くるみは歯に噛んだように微笑みます。その笑顔にはどこか懐かしい春の気配がありました。不意に吹いた風の中に小さな花の香りを感じた気がしたのです。その笑顔は雨に濡れた葉っぱの先に光る傘露のようにきらめいていました。やがて雨が少しだけ弱まります。くるみは帰る準備を整え、傘を手に店の扉の前に立ちました。リンさん、今日はありがとう。私来てよかったです。こちらこそ花が咲いたらまた店に来てくださいね。うん、絶対に。そしてくるみは静かな雨の中へと歩き出しました。足元の水たまりに傘の形が映ります。その揺らぎの中に小さな未来が浮かんでいるような気がしました。ポケットには2つの小さな瓶がそっと揺れています。明日のためのポーションと目覚めの雫。きっとその2つはくるみの中にあるまだ咲いていないものをそっと支えてくれるでしょう。家に帰ったくるみは庭の花壇へと向かいました。そこにはまだ花を咲かせていない小さな芽たちが春の雨に静かに濡れて佇んでいます。くるみはポケットから小瓶を取り出しました。それは銀から受け取った目覚めの雫。小瓶の口をそっと開け、くるみは中身を少しだけ土の上に注ぎました。骨に溶けないよう静かに静かにと。すると不思議なことが起こりました。土の表面がふんわりと淡い光に包まれたのです。まるで
雲の隙間から一瞬だけこぼれた春の光はそっと降りていたかのように、けれどその輝きもほんのわずかな間で消えてしまいました。空はまだ灰色で、雨は遅く降り続いています。まるで全てが幻だったように、花壇の芽たちは静かに風に揺れていました。でもくるみには分かっていました。今自分の手で何かをそっと届けられたということを。それがほんの小さな光でも、確かにくるみの心の中には希望が灯っています。それは誰かが信じてくれたという記憶の温かさ。ほんのわずかでも前に進めると思えたその感覚をくるみは大切に胸にしまいました。くるみはそっと目を閉じて胸に手を当てます。大丈夫、咲く日がちゃんと来るよね。そう優しくつぶやくと、雨の音が少しだけ穏やかに聞こえた気がしました。その日の夜、くるみは布団に入る前、瓶の中で揺れる雫をじっと見つめていました。静かな雨音が窓を打つ中、彼女のまぶたはいつの間にかゆっくりと降りていきます。くるみは最後に小さな声で願いました。また明日も優しくなれますように。その言葉は小さいながらもとても澄んでいました。声は外へと飛び立ち、風に乗ってどこか遠くの星へと届いていくかのようです。そして夢の中でくるみは小さな花の咲く庭を歩いていました。雨上がりの空には虹がかかり、その奥にはまだ見ぬ季節の匂いがしています。きっと明日小さな庭でくるみの花にも小さなつぼみが顔を出していることでしょう。銀はくるみが帰ってからカウンター奥の記憶帳をそっと開きました。そして手をに取り、今日の出来事を静かに書き記していきます。今日はくるみさんが訪ねてきました。庭の花はまだ咲いていませんが、彼女の心には優しい目が息づいていました。春の雨がきっとその花たちを起こしてくれることでしょう。ページの上には彼女の指先のぬくもりがほんのりと残っていました。書き終えた時、銀の胸にもまた静かな暖かさが広がっていきます。そしてページの端にいつものように小さな星型のスタンプをそっと押しました。それは心の奥に芽吹いた希望が確かな物語となって結ばれた歌詞。今夜も星越は変わらず瞬いています。いつかくるみが咲かせる花もこの星のように誰かの心をそっと照らしてくれるのでしょう。雨粒のリズムとラベンダーの夢。ここから降り始めた雨は街の音を一つずつ静かに包み込んでいました。海と山に囲まれた小さな町の外れ。その丘にひそりと佇むポーションや
押し降る雫。歩いた木の扉の前に一人の青年が立っていました。肩にかけた旅行小判はしとりと投げ、足元には小さな水たまりができています。傘を持たない彼の髪は雨に濡れて額に張り付き、雫が静かに尾を伝っていました。青年の名前はニコル。少し疲れたような瞳で扉を見つめ、要求したようにゆっくりと扉を開けます。その手にはためらいの色がありました。扉の向こうに何を求めているのか、自分でもまだはっきりとはわからないも。こんにちは、見えてますか？扉の奥から静かな足音と薬草の香りがと流れてきます。そして鼻からの着物に草色のケープを羽織った女性が柔らかな微笑みを浮かべながら現れました。ようこそ押し降る雫へ。雨の中大変でしたね。それがポーション屋の店主リンでした。ニコルは照れたように首をすくめながら店内へと足を踏み入れます。棚には淡い光を宿す瓶がずらりと並び、窓辺にはラベンダーが静かに揺れていました。店内はどこか懐かしく、時間はゆっくりと流れているような、そんな空気に包まれています。少し歩いてたんです。宿はまだ決めてなくて、この辺りでは珍しいですね。旅の途中ですか？銀はここに指を添えながら答えました。でも今日はどうにも眠れそうにない気がして、ぽつりとつぶやく声はまるで雨音に紛れた心の声のようでした。銀はそんなにニコルを見つめ小さくうなずきます。眠れない夜に雨の音が寂しく聞こえることってありますものね。その言葉にニコルの眼差しが少し揺れました。自分でも気づかぬ心の隙間を誰かに見透かされたような不思議な感覚。どうしてわかったんですか？私には心の音が少しだけ聞こえるのです。そう言ってリンは奥の作業台に向かいました。透明のガラス瓶にラベンダーの乾いた花と灰色の小瓶ガラス的のエキスを注ぎ込みます。その手つきはまるで小さな祈りのよう。動きには無駄がなく、それでいてどこか慈しみに満ちていました。雨は時々心のリズムをかき乱してしまいます。でもね、耳を澄ませば、リンはそっと窓のそばの椅子に座るようにニコルを手招きしました。窓ガラスには雨粒が不規則に打ちつけられ、また流れていきます。ねえ、聞こえてきませんか？この町の屋根、この地面。それぞれが違う音でリズムを奏でているのです。ニコルは言われるままに目を閉じ、耳を澄ませました。ぽつりぽつり、時折早く、
時に静かに。確かに雨は単調ではなく無数の音を響かせています。それはただの自然音ではなく、まるで誰か自分の心に寄り添ってくれているような不思議なぬくもりを持っていました。確かに違う音がします。その音に心を預けることができたら、きっと眠りは近づいてきます。銀は微笑みながら小さなラベンダーのポーションを差し出しました。これは雨粒のリズムという構造。眠りの準備をする香りです。ラベンダーは心を和らげて、雨の音は孤独を包んでくれるでしょう。ニコルはそれを受け取り、瓶の中を覗き込みます。ほんのりと紫に透けた液体の中には小さな泡がゆっくりと揺れていました。泡の動きはまるで深呼吸のように穏やかで、見ているうちに胸の奥が静かに持っていくのを感じられます。僕、本当は雨が嫌いだったんです。一人だとどうしても寂しくなって。それはね、ニコルさんが誰かと心を分かち合いたいと思っているから。雨の音に寂しさを感じるのは、あなたの心が優しいからなのです。瓶の声はまるで雨の音に寄り添うかのように柔らかく響きました。その言葉にニコルはふと視線を落とし、指先で瓶の丸みをそっとなぞります。そんな自分の心を誰かが肯定してくれたのは久しぶりな気がしたのです。このポーションを眠る前に少しだけ香らせてください。そして雨の音に耳を傾けながらラベンダーの香りに包まれて、眠りの扉が開くのをゆっくり待ってみてください。ニコルは胸の奥にぽっと明かりが灯るような感覚に包まれながらそっとうなずきました。ありがとうございます。少し安心しました。安心するのはとても大切なことです。時々人は頑張りすぎてしまうから。そういった時の陰の瞳はここではない、どこか遠くを見ているかのようでした。長い時を生きるからこその重さがそこには感じられます。陰はガラス瓶を白い布にくるんでニコルに渡しました。そこには小さな星の獅子がそっと縫い込まれています。この星はあなたの眠りを守ってくれるはずです。おやすみなさいの代わりにそっと眺めてあげてくださいね。その瞬間、ニコルの中で何かがほどけていくような静けさが広がっていきました。夜は静かに深まり、窓の外では雨音が優しく続いています。ニコルの胸の奥ではラベンダーの香りとともに小さな安心が静かに芽吹き始めていました。雨音は夜の静けさの中優しく続いています。押し降る雫を出たニコルは宿の部屋で窓際に座り、
静かにラベンダーの香りに包まれていました。彼の手には5瓶のポーション。瓶から受け取った雨粒のリズム。窓の外には濡れた石畳をぼんやりと霞み、街灯の光が滲んでいます。夜の灯りがすっかり降り、世界が音を潜める中、梅だけが静かに語りかけてくるようでした。そっと蓋を開けると、淡い落ち着く香りが部屋に広がります。それはどこか懐かしく、幼い日の母の腕のぬくもりのようでした。彼はまぶたを閉じ、深く息を吸い込みます。この音がやがて心地よい子守歌のように変わっていきました。胸の奥に溜まっていた見えない重みが一つまた一つと溶けていくようで、心がやっと何かを手放してもいいのだと静かにうなずいているようでした。あ、これは眠れる音だ。悲しみや寂しさを抱えたままでもちゃんと包んでくれる。そんな優しい夜が本当にあるんだ。ニコルはその思いに包まれながらゆっくりと深い眠りへと落ちていきました。まるで幼い日の母の腕に抱かれたように穏やかに。夢の中ではどこか知らない野原を歩いていて、空には柔らかな光の雨が降っています。その雨粒は一つ一つ言葉にならない祈りのようで、彼の肩にそっと触れては静かに消えていきました。夜が明ける頃、雨は止んでいました。街には薄い霧がかかり、空気はしっとりと柔らかくなっています。ニコルは再びわし降る静かの扉をくぐりました。インはカウンターに座り、朝のハーブティーを入れています。おはようございます。よく眠れましたか？はい、とても。不思議なくらい深くて静かな眠りでした。リンは微笑み、温かなティーカップを差し出します。ラベンダーとミルクの香りが湯気とともに優しく漂いました。眠りは心の声に耳を傾ける大切な時間です。夜の静けさの中であなたの心が少しだけ休んでくれたのですね。昨夜、雨の音が少し変わって聞こえたんです。昔、母が言っていた雨は子守歌って言葉を思い出しました。あの頃の自分が不意に帰ってきたような気がして、少し泣いてしまいそうでした。言葉にした瞬間、胸の奥がまた少し暖かくなり、涙ではない何かがそこにそっと灯るのを感じます。それは弱さでもなく、今の自分がようやく受け入れられた証のようでした。大人になっても心はずっと旅の途中にあります。忘れていた景色や思いが香りや音とともにふっと戻ってくることもあるのです。ニコルはポケットから小瓶を取り出しました。この香りが僕の記憶を優しく揺らしてくれました。
本当にありがとう。インはゆっくりとうなずき、静かに一冊の記録帳を手に取りました。ペン先がさらさらと音を立てながら白いページを満たしていきます。旅人のニコルさんに雨粒のリズムを届けました。ラベンダーの香りは彼の心に眠っていた記憶を揺らし、雨の音は再び彼の眠りを包む優しい子守歌になったようでした。今朝の彼の笑顔は少しだけ昔の自分を許した人のようでした。ページの端にそっと足型のスタンプをします。それは今日という物語が確かにここで紡がれた歌詞。ノートを閉じた院の前でニコルは立ち上がり、扉の方へ向かいました。けれど手をかける前にふとが言い返ります。リンさん、また来てもいいですか？雨の日でも晴れの日でも。いえ、あなたの心が少し疲れたなと思った時はいつでもどうぞ。星降る雫の扉は誰のためにも開かれているのですから。その言葉にニコルは静かに頭を下げました。そしてもう一度空を見上げます。雲の隙間から差し込む陽光が雨に濡れた石畳を照らしていました。一滴二滴葉先から水が落ちる。それはまるで夜の余韻が朝に名残を告げるような美しい瞬間でした。ポケットの中にある小瓶のぬくもりを確かめながらニコルは歩き出します。足元の水たまりに映った空はほんのりと金色に染まり始めていて、今日という一日が静かに始まろうとしていました。もう雨の日が怖くなくなったのはきっとあの夜の香りのおかげ。心に宿る優しいリズム。それはこれからの旅路をそっと照らす光になっていくのでしょう。星を映した小さな水たまり。店の奥でラベンダーティーの湯気が静かに立ち上っていました。香りは柔らかく、部屋の隅々まで穏やかに広がっていきます。星降る雫は訪れる客もなく、雨の夜は静けさそのもの。棚に並ぶ銀たちは熊を通す子のように沈黙していて、火を灯したランプだけが淡い琥珀色の光でカウンターを照らしています。それを眺めていると時間がふわりとほどけて、流れの中から外れてしまったような感覚になりました。私はうさお色のローブの上から草色のケープを羽織り、扉をそっと開けます。肌に当たる空気は冷たく、けれどどこか懐かしさを含んでいました。しっとりと湿った夜の匂いに今夜は少しだけ歩きたくなったのです。理由は特にありません。ただ心が雨の静けさに誘われているようで、足元に落ちた雨粒が小さく跳ねては消え、私の内側にあるさざ波と静かにこうしているようでした。
鉢の外れ小道の先には草花の庭が広がっていて、松戸毛田がキラキラと揺れています。その一つ一つが小さな命の光のようで、私は歩みを緩めながら眺めました。あの上を滑る雫はどれも違う形をしていて、まるで一つ一つに名前があるように感じられます。自然が語りかけてくる静けさの言葉に私は耳を澄ませました。やがて足元に小さな水たまりが現れます。ワンの手のひらほどの広さ。なのにその水面には驚くほどはっきりと一つの星が映っていました。それは現実のものとは思えないほど神秘的な輝きを放っていたのです。星でしょうか。私は立ち止まり静かにかがみ込みました。空はまだ厚い雲に覆われているはず。けれどその一瞬、雲の切れ間からこぼれたのか、夜空の星が水面に降りてきたのです。それはまるで空の片隅からほんの少しだけこぼれ落ちた心のかけらのように思いました。そっと触れれば消えてしまいそうな儚さと尊さがそこにあります。静かに揺れる星の像。それは私の記憶の中にあるとある夜を勇ましました。昔まだ旅をしていた頃のこと。山あいの町で出会った一人の少年。その子はいつも空を見上げていました。誰に呼ばれるでもなく、ただ星を見つめていたのです。その姿はまるで空に向かって何かを問いかけているように見えました。言葉にならない願いが彼の瞳に宿っていたのを覚えています。ねえ、リンさん。星って落ちてこないのかな。少年はそう聞いてきたことがありました。落ちることもあるかもしれないですね。でもそれを拾える人はほんのわずかかもしれませんね。そう答えたとき、少年は静かに笑いました。その笑顔は今も胸の奥で明かりのように瞬いています。笑顔の奥には寂しさと期待が混ざったような温かくて少し切ない光がありました。それは大切なものを見つけようとしているかのように。もし星が地面に落ちたら、リンさんはどうする？そっと拾って誰にも見つからないように大切にしまうのです。なんで隠すの？だって星はね、誰かの願いそのもののはずですから。強く願った人の手に届きますようにって。少年は少しの間考えてから言いました。じゃあ僕の願いの星も拾ってくれと。私は何も言えずにただうなずきました。その時胸の奥に終わりと思った思いが今もまだ消えずに残っています。その町を出た後、彼がどうなったかは知りません。でも星を見るとき、不意に彼のことを思い出すとき
水たまりに映る一瞬の星に、あの時の願いに似ているような気がしました。思い出は時間の中で少しずつ色や形を変えていきます。しかし、あの夜のやりとりだけはなぜかずっと色あせずに心の奥に残っています。ふと風が髪を撫でました。水面がわずかに揺れ、星はかき消されてしまいます。それでも私の心には確かにその光が残っていました。雨は止む気配を見せません。けれど、しとりと濡れた草むらに小樽草の淡い光が瞬いているのを見つけました。その光は水たまりとは別の小さな奇跡のようです。私は一つ深呼吸をして立ち上がりました。水たまりは元のただの水に戻っていましたが、あの一瞬を私は確かに見たのです。ありがとう。誰に向けてというわけでもなく、そっとつぶやきました。そのつぶやきは雨の音にそっと溶けていきます。それは声というよりも思いのかけら。風に乗ってどこか遠くへ届けばいいと、そんな風に感じました。道を引き返しながら、ふと自分の影がぬかるんだ地面にうっすらと映っていることに気づきます。なんかの明かりが白からそっと照らしていたのでした。影はまるで星を探して歩く誰かの姿のようにも見えます。その姿がかつての自分と重なるような気がして思わず微笑みました。私は星を見つけたのではなく、星に見つけられたのかもしれません。そしてそれは今もこうして静かに私の足元に光を投げかけてくれるのです。星が空にあるだけで人はなぜこんなにも安心するのでしょう。その理由を今も私は探しています。だからきっとまた明日もこの道を歩いてしまうのでしょう。夜は深まり、雨音もやや静かになってきました。その音を聞きながら、私は再び星降る雫へと戻ります。ケープの裾から雫がぽったりと落ちました。それはまるで小さな星屑のようです。店に戻ると、ランプの火はまだ揺れていて、窓の外の雨は遅く静かになっていました。暖かな明かりに迎えられると、不思議と胸の奥が緩んでいくのを感じます。まるで店までもがおかえりとささやいてくれているようでした。私は濡れたケープをそっと壁のフックにかけます。店の奥のポットの中に残っていたラベンダーティーに再びお湯を注ぎ、カップに注ぎました。カップを両手で包むと、指先が少しずつ温まっていくのもわかります。手のひらの奥までじんわりと染み渡るような優しさ。冷たい夜の余韻がゆっくりとほどけていきます。静けさが心に染み込み、さっきの水たまりと星の光は
胸の中で再び輝き始めました。この場所には言葉にできない思いがよく集まります。誰かの祈りのような気持ち、ささやかな記憶のかけら、あるいはもう忘れたかと思っていた過去の声、それらをポーションとして形になったり、香りや手触りとしてこの空間に溶け込んでいきます。けれど今夜の星の光はどれにもなりませんでした。ただ私の中にそっと灯っているだけ。だからきっと今の私なすべきことは、それを心の記憶帳に綴ることだと思いました。私は静かに席を立ち、カウンターの奥にある小さな引き出しを開けました。中には使い慣れた革拍子の手帳が一冊。人との気配を書き留めるいつもの記録帳とは違うもの。これは旅を終えてこの町に来てから書き続けている私だけの心の記憶帳。この手帳だけは誰にも見せたことがありません。私の奥に沈んでいる言葉にならない思いをすくい上げる大切な場所。扉の鍵をゆっくりとかけてからキャンドルを一つ灯しました。その柔らかな光の下で私はページを開き、静かに弦を走らせます。今夜私は星を見ました。それは空ではなく水たまりの中に映った小さな光。星がそこにあったのはほんの一瞬でした。けれどそのきらめきは確かに私の心を照らしてくれました。思い出したのは旅の途中に出会った一人の少年のこと。星を拾いたいと願っていた彼の言葉がまるで昨日のことのようにはっきりとよみがえりました。もし彼が今どこかに空を見上げているなら、あの夜と同じようにそっと願いを星に託しているなら、私もまたその願いに耳を澄ませたいと思いました。星は遠くにあるようで、実はすぐ足元にも降りてくるのかもしれません。ほんの少し立ち止まり、目を凝らせば夜の獅子間の中に見つけられる光があります。誰かの記憶のかけらがそっと形を変えて布前に現れる。それが偶然か、あるいは呼び合うようにして巡ってきたものか、答えはわかりません。でも私は今夜の水たまりの星に一つの確かな意味を感じています。私の心に、この場所にかつての誰かの祈りが届いたのだと。そのことがなぜだかとても嬉しいのです。書き終えるとペン先がほんの少しだけ震えていることに気づきました。それは寒さではなく、胸に宿った温かなもののせいです。ページの端に小さな星型のスタンプをそっと押しました。それは一つの記憶が優しく結ばれた歌詞。印が乾くまでの間、私は記録帳の上に手を重ね、目を閉じました。
その時です。ふと耳元に柔らかな音が届きました。ありがとう。声にならないその気配は懐かしい風のように胸を撫でていきました。風が窓を揺らし、雨はすっかり止んでいました。私は扉を開け、再び外へ出ます。空には星がいくつも浮かんでいました。さっき水たまりに映っていたのと同じ星が今は空から私をしっかりと見つめている気がします。見上げるたびに胸の奥にふわりと光が通るようで、どこか安心する輝き。夜露に濡れた道を歩きながら私はそっとつぶやきました。星は見つけるものじゃないのかもしれませんね。見つけてくれるのを静かに待つ光なのかもしれません。草の根の奥で小さな虫が鳴いていました。冷たい風に髪が揺れ、ゲートの足がふわりと舞います。そして腰元にまた小さな水たまりを見つけました。その中に星が一つ瞬いています。私は立ち止まり微笑みました。おかえりなさい。私の声に応えるように水面がまるりと揺れました。それはまるで星がうなずいたように感じられます。私はもう一度歩き出しました。左きりの夜道ではありますが、心細くはありません。小さな星の道しるべがちゃんとここにあるのだから。静かな夜に寄り添いながら私を導いてくれている。今夜見つけた光を私はきっと忘れません。それは祈りのように胸に残り、静かに明日へと続いていきます。そしてまた誰かの記憶がそっと灯るとき、私はきっとこの道を歩いている。星を映した小さな水たまり、そこに宿った願いはこれからも私の中でそっと輝き続けていくのでしょう。ご清聴ありがとうございました。すでに眠りに疲れていれば幸いですが、まだご覧いただいている方はおられますか？おられましたらチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。これからも心地よい朗読をお届けいたします。どうぞ素敵な夜をおやすみなさいませ。